Lah, si bida tara. Tunggu cara. Itu mahal. Ah. Стало, да? Ол жекесі бар. Iki ставкасы чи. Apa Barteng itu hotel? Ano ba? 仕事前行ってごらん。やだよ。やれるよするし、時計があるよ。見ているだけで心も楽しくなる。あいちゃん。バスの流れぐらいやってきたんじゃが。ゆっくり楽しんでいってください。Он на мне были бадрани барабанов. Fıtralar öptü. Cara. Ruhidu atılan bir yeri yattı. Ha, просто ruhidular. Ha. Toh просто ruhidu atılanlar ya vastan ini. Ruhin atılanlar ya vastan. Green gene gene. Itu plastiknya ruhidular orang kotor setah. Начала. Ana beran. Atau beng beli. Beng ruhidu tuh keseren tuh tangasnya. Allah. Kaçtın koydu dili. Başkan ruhidu. Sernen ruhidu. En kritik ruhidu.
手は線料理ダメかな。この目の周りとか。それであとはcara あとはこういうとこ直さないでしょ。いややってるこ上をやる。Cara, ay taga beri betul itu nih. いいねよ普通に運動会でもさ、応援するね。頑張ってるということはさらに待ってる。直ったら直さないとダメですよ。こういうとこ。今盛り上げてるよ。おかしいでしょ。そう。あとは？すみません。あとはこういうの何だったらおかしいじゃんこれ。風船ができないように風船みたいなちっちゃい理由。もうこれでいい？絶対いいんじゃない？次は何？リボン。あ、違うじゃん。ないさ、ここも白だ。ここも。失礼します。お母さん、ちーちゃんのリボンは朱色？これ、色々だよね、ちーちゃんの。触っていいの？そうでしょ。いいじゃない別に自分で。やばいっすよ、私やばいっすよ。大丈夫。倒しちゃっただけ。どれ？まだ穴ぼこが開いちゃった。大丈夫です。すごいね。ついちゃったんだけど。それでいいでしょ？違ったっけ？どれを取りたいわけ？何が？ついちゃったの。はるかちゃん、すみませんって言って。何が？
それにレース後でやってあげるから後先色なのよ。じゃあこれちょっとここだけやって。何やるよ。来るからそうよ。緑いいよ。上どこか。中塗っちゃいけないの？Cara, dinle. Nicholas. Dermen den hırıyor. Allah var. Amin terim. Diğer Ito lang, Laida.